ユニコーンガンダム2号機バンシーの制作動画です。蓋を開けてパーツを確認します。以前作ったユニコーンガンダムと色合いは違いますが、パーツはほとんど同じです。ハイパーバズーカやビームマグナムなどの武器がないです。すべてのパーツを積んでみます。画角にすべて映らないので引いてみます。パーツ数としては21で ABS 樹脂のパーツが非常に多いです。カラーシールとマーキングシールとガンダムデカールが付属しています。あとは26ページからなる説明書が付属しています。パーツの段階で UV 発光する特殊素材がどれくらい反応するのか見てみます。ユニコーンガンダムのピンク色よりも明らかに黄色の方が鮮やかに発光しているように見えます。次は UV 発光するパーツだけに当ててみます。パーツすべてが綺麗に発光しています。完成したユニコーンガンダム2号機バンシーです。スミレとシールだけを貼った状態です。ユニコーンガンダムとは正反対の色合いです。腕の形状が左右ともにだいぶ違います。後ろから見ると腕以外はほとんど同じです。頭部の角の形状と胸部のパーツが少し違います。可動域を見てみます。まずは頭部からです。頭部は下側には結構動きますが、上側にはあまり動かないです。一周回すことができるので、いろんな方向を向けることはできます。次は腕です。ショルダーアーマーが動くので、一周回すことができます。横側には干渉するまで動きます。少し肘の部分を曲げてやると余計に動きます。肘を曲げてみます。最近の HG よりもはるかに曲がらないです。反対の腕も同じぐらいまでしか曲がりません。次は腰の部分です。腰の部分は一周回すことができます。左右と前後には全く動きません。フロントアーマーは前側にはあまり動かないですが、横側にはかなり動きます。サイドアーマーは横側にはかなり動きますが、前後にはあまり動かないです。リアアーマーは後ろ側と横側に動きます。後ろに動かした状態だとあまり動かないですが、動かしていない状態だとかなり動きます。次は足です。膝の関節部分は90度ぐらいまでしか曲がりません。足はフロントアーマーに当たるまで上げることができます。後ろ側はリアアーマーに当たるまで動きます。すぐに当たってしまうのであまり動きません。横側が一番動いて90度ぐらい上げることができます。足首は前後左右に動かすことができます。足の後ろ側のアクティブスラスターフィンを動かすことができます。デストロイモードに変形させてみます。今回は変形させやすいように一度ばらします。この状態で変形させていきます。まずはバックパックから変形させていきます。ビームサーベルを90度起こします。180度回転させた後に90度起こします。この部分を上に動かしてサイドの部分を展開します。次は頭部です。前方の角を外してサイドのパーツを取り外します。マスクを下に動かして頭部の上側を上に動かします。デストロイモード時の顔の部分を手前にスライドさせます。できたスペースにマスクを収納します。上側に動かしていた頭部を下側に動かします。サイドのパーツを前後入れ替えて取り付けます。反対側も同じように取り付けておきます。角を展開して最初に取り外していた角の前側の部分を取り付けます。これで頭部は完成です。左腕です。まずはショルダーアーマーを上側にスライドさせます。次はこの部分を外側にスライドさせます。スライドさせるとパーツが回転しているのがわかります。まずはサブレッションフレームを展開します。反対側も展開しておきます。引き出すような感じで展開します。裏返して同じように展開します。
この部分を持って外側にスライドさせます。次はこの部分を下側に引き出します。これで左腕は完成です。ショルダーアーマーは先ほどと同じように展開します。まずはこの部分を外側にスライドさせます。あまり強く引っ張りすぎると抜けてしまうので慎重にやります。次はこの部分を引き出します。アームドアーマー BS を展開します。まずはこの部分を外側に動かして展開します。ハンドパーツの指の部分を閉じてから動かします。最後にこの部分を収納します。次はこの部分を下側に引き出します。これで右腕は完成です。胸部を展開します。まずはこの部分を持って外側にスライドさせます。反対側も同じように展開します。この部分を細いもので起こします。反対側も同じように起こします。次はこの部分を展開してサイコフレームを露出させます。腰の部分のロック機構を外します。胸部を上側に引っ張ってサイコフレームを露出させます。カチッというまで引き出して先ほどのロック機構でロックします。腰の部分です。まずはフロントアーマーのこの部分を上側にスライドさせます。反対側も同じようにスライドさせて展開します。サイドアーマーは下側にスライドさせます。反対側も同じようにしておきます。リアアーマーはこのように展開しておきます。反対側も同じように展開します。脚部です。まずはこの部分を動かしてロックを解除します。足を持って下側に引っ張ります。少し下側に動いているのがわかります。反対側も同じように動かしておきます。動かし終わったら後ろの部分を押し込んでロックします。まずはこの部分を外側に動かしてロックを解除して足を引き出します。元に戻してロックします。反対の足も同じように展開します。次はこの部分を2箇所動かしてロックを解除して足を引き出します。内と外を押し込んでロックします。反対の足も同じように展開します。膝の部分を展開します。まずはこの部分を外します。このように動かしてこの部分を手前側に動かします。次はこの部分を上側に動かします。下側に動かすとサイコフレームが少し出るので引き出します。最初に動かした膝のパーツを引き出したサイコフレームにはめます。つま先の部分のパーツを上側に動かします。つま先を下側に動かします。次はこのパーツを少し動きやすいように外側に開きます。下側に回転させます。つま先部分のパーツを上側に動かします。かかとを下側に動かしてつま先を上側に動かします。これで足の展開は完成です。反対の足も同じように展開します。忘れていた腰の部分を展開します。外していたパーツを組み上げてデストロイモードは完成です。頭部を取り付けて最後にバックパックを取り付けます。
ビームトンファンの展開方法です。まずは腕についているサーベル部分を下側に動かします。穴の部分にビームサーベルのエフェクトパーツを差し込みます。これで左手のビームトンファンの展開は完成です。次は右腕です。こちらも先ほどと同じようにビームサーベルの部分を下側に動かします。ビームサーベルのエフェクトパーツを穴に差し込みます。これで両腕のビームトンファンを展開することができました。ビームサーベルの持たせ方です。まずはバックパックからビームサーベルを抜いてエフェクトパーツを差し込みます。ハンドパーツの突起部分にビームサーベルの穴の部分をはめます。指を閉じて外れていたビームサーベルのエフェクトパーツを差し込めば、ビームサーベルを持たせた状態の完成です。最後にこのキットの感想です。コクピットの開閉ギミックと余剰パーツで遊んでみたの動画はまた別の動画をご覧ください。基本的にはユニコーンガンダムと作り方はほとんど同じなので、作るのはあまり難しくはありません。ユニコーンガンダムと同じで膝の部分のデストロイモードへの変形が少しやりづらいです。はめようとした時にサイコフレームの部分が引っ込んでしまってはめづらいのが原因です。腕の部分もユニコーンガンダムより変形がさせづらいです。アームドアーマーが腕についているのが原因です。ユニコーンガンダムよりもいいところもあります。ブラックライトを当てた時の輝きが明らかにこちらの方がいいです。ボディの黒色に黄色のサイコフレームの輝きが非常に綺麗です。色合いと武器が全く違うので、ユニコーンガンダムとバンシーは人によって好みが分かれると思います。ご視聴ありがとうございました。次回の動画もお楽しみに。